はい、どうも、長浜です。今日は井上尚弥ドヘニーのですね、僕がすげえなと思ったところですね。単純にその反発の強さがすげえなと思いましたね。攻防一体なんですよ。攻防が途切れない。パンチをスイングした力を床で反発させて、それで動き静止して、また次の動作に行っちゃうので、よどみなく動けるって感じですね。この反発が弱いとですね、空振りした後に膝がギュッて曲がっちゃったりとかですね、腰がギュッて曲がっちゃったり、背中がギュッて曲がっちゃったりして、次の動きがに移行できないっていうことが起きちゃいますよね。で、股関節が強いので、腕を思いっきりスイングしてもバシッと体を静止できるんですよ。で、体が強く静止できると、エネルギーのですね、体幹と腕のエネルギーの交換が効率化するんで、腕のスイングのスピードが上がるということですよね。で、ボクシングで大切だって言われてる能力ですよね。攻防一体。これって、結局ここにね、行き着くんじゃないのってことなんですよ。この前提に行き着いてしまうんじゃないのと。どんなに集中して、どんなに練習してもですね、股関節をロックする筋力ですね。僕はこれは厳密におそらく腸腰筋、中殿筋、内転筋だろうと思ってますね。で、最近は内転筋のですね、優先度が高いのかなっていう気がしてますね。で、結局ここに行き着くわけですよね。多分。僕はそういうふうに思ってますね。そういうふうに結論します。で、結局駆け引きのうまさっていうのも技のスピードだっていう、技の繰り出す速度というふうに、速さというふうに考えることができるのだったら、そういうふうに置き換えられるのであれば、駆け引きすらもですね、フィジカル、体の強さ、股関節ロックの強さっていうことになってくるわけですよね。だから結構ね、この根本的な、ここ枝葉の技術ですね。ボクシングで言われている枝葉の部分って、ここに集約できるんじゃないの、股関節ロックの強さに集約できるんじゃないのって最近思ってるんですよね。もうあとはもう枝葉で、ここさえ土台しっかりしてれば、あとはもう適当にですね、暴れてりゃ強くなれるっていう感じ。逆に、ここが弱いとですね、いくら気合い入れて練習してもうまくならないんじゃないのかなっていうふうに思ってますね。結論はですね、鏡の前で反復する時間があったら、股関節鍛えようぜっていうことですね。